神様、どうか私たち一人一人があなたが照らす星を見つけることができますように。どうか東方の占星術の学者たちのように救い主誕生の星を目指して、そしてあなたの十字架と復活の星を目指して歩めるようにどうか導いてください。この祈りを主イエス・キリストの名前によってお捧げいたします。共に賛美をいたしましょう。賛美歌115番です。
主の祈りを共に祈りましょう。プログラムの裏面にございます。主の祈り、天に増します我らの父よ、願わくは皆をあがめさせたまえ、御国をもたらせたまえ、御心の天になるごとく地にもなさせたまえ。我らの日曜の糧を今日も与えたまえ。我らに罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ。我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ。国と力と栄えるのは限りなく大事なものなれば。私たちの心の中に灯ったイエス・キリストの光を感じながらキャンドルの火を消してください。共に賛美をいたしましょう。差し支えない方はお立ちください。賛美歌112番、祝と構想を持って祝歌賛美礼拝を終わります。
幼子のいる場所の上に止まった。学者たちはその星を見て喜びにあふれた。主イエス・キリストの恵み、神の愛、聖霊の交わりがあなた方一同と共にあるように。アーメン。